よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。まずちょっと私の方からですね、もう皆様もう気をつけていただいているところかと思いますが、台風10号が今近づいてきております。改めまして、皆様におかれましては日頃の備えの方をよろしくお願いいたしたいと思います。先ほどですかね、大阪管区気象台の方から説明会もございまして、後ほど資料も出ていくことになるかと思いますが、台風10号については31日から9月1日頃に近畿地方に接近する恐れがあります。なおですね、近畿地方では29日から31日頃に関してはうねりを伴った高波に、また30日から31日に関しては暴風に注意ということでございます。9月1日頃にかけては大雨となる見込みという発表でございます。大前提として台風10号の30日以降の進路予報にはこれ不確実性が大きいということでございますが、大きな影響も懸念されますので、皆様におかれましてはどうか日頃の備えをお願いしたいと思います。分かりやすくということではないんですが、改めましてですね、皆様にちょっとお願いしたいことということで、例えば暴風に備えてですね、雨戸や網戸なんかに関してはしっかりと固定していただいて、必要に応じて補強していただきたいと思いますし、側溝や排水溝が詰まってますと、その急な大雨でですね、ゴミが溢れて、水が詰まってしまうという恐れもありますので、側溝や排水溝の清掃掃除に関してもお願いしたいと思いますし、記憶に新しいところでは平成、30年の台風21号でしたかね、大変大きな被害を及ぼしましたので、これはもう戸建てもそうですし、マンションの皆さんにおかれてはベランダ等もちょっと気を使っていただいて、屋外のものに関しては可能な限りもう家の中にしまっていただいて、飛ばされないようにこの措置はお願いしたいというふうに思います。そしてハザードマップを確認いただいたり、これは再三お伝えしているところですが、大阪防災アプリもぜひダウンロードしていただいて、情報を確保していただきたいと思います。火災点になりますが、ちょっと大雨の時等はですね、もう絶対に河川の様子等は見に行かれることがないように、これ情報は逐一公的機関の方で発信しておりますので、どうか正確な情報を入手していただいて、日頃の備えをお願いしたいというふうに思います。私からは以上です。それでは次の質問をお受けします。はい、どうぞ。NHK の長岡と申します。はい。はい、冒頭ご発言ありました台風についてお伺いしたいんですけれども、はい、市としては対策本部立ち上げなども含めて、どういった体制で備えていかれるのかということを。はい、被害の状況によって、体制を組んでいくことになります。これはこの台風に限らず基準に基づいて、連携体制、災害の対応体制というのを決めていきますので、これからさらに台風の進路によって状況も見えてくると思いますから、その状況によって対策本部等を立ち上げて対応に当たっていくことになるかと思います。はい。